かんないですけど、なんかその砂浜で仕事してる時になんかちょっとどんぐらいだろう、6メーター7メーターぐらい離れたところになんかこう砂浜でこうやって歩いててなんかしてんなーと思って、一人で森さん歩いてて視界の端にいたんですよ。そしたら急にこう砂浜に打ち上げられてるワカメみたいな海藻をこうやって持って何が？いや、わかんないです。よく覚えてないですけど。覚えてないよ。無意識でやってたら。でも、本当に、本当の意味で、あ、打ち上げられてるから、ちょっと返してあげようかなっていう。海に叩きつけてたんですよ。いや、もう。それなんか、間宮さんから何してんのみたいなの言ったんですか、その。いや、言ったっすよ。いつも、だって、残像が離れないんで。芝居できない。視界の端で。森七菜っていうパブリックイメージと、この運動が合わなすぎて、自分の中で。でちょうどこの視界の先に、ワカメがいつもないはずのワカメがあるんですけど。たまたまワカメが。いつもないのよ。本当だ。そんなに、このサイズ。たまたまそんなにない、ちょっと前、いいですか、前の方。そんなにワカメあることないんですけどね。落ちてたやつ、落ちてるやつね。そうそう、俺もじゃあ。で、走りこの辺でね。皆さんもなんとなくこの辺に一緒にいて、この後じゃあお願いします。なんつってて。演技できないだってあれなんか恋愛のこのキラキラしたドラマでしょ